実はこの親密感が怖いから仕事で忙しくって逃げ出していて、ようこそみなとロミのビジョン心理学サロンへ。今回のテーマが、夫が仕事が忙しいと言い訳する心理ですね。男性が逃げるときによく言う話って、仕事が忙しいんだよ、今忙しいんだよ、この1ヶ月この2ヶ月忙しいんだよ、っていうのがありますよね。ありますね。本当に忙しいんでしょうか。はたまた忙しいのが終わった時にまた次の忙しい波って来るじゃない。そうなんですよね。いつものことじゃないって思いますよね。だからいつになったら終わるの、その忙しさ。だいたい忙しいでしょ、テンションがあるでしょ、気を張ってるでしょ、でイライラしてたりとかするでしょ、でそのクールが終わるでしょ。そうするともう線も根も疲れ果てちゃってて何にも出てこないでしょ。そうするとすぐにその次の忙しいプレッシャーは先に入ってくるから気持ちはまた忙しい波に乗ってる。ぐだっと死んでる夫が自分の方を見ないで一生懸命働いているクタクタになった夫か、クタクタグデクタクタグデみたいな、そのどっちかになってませんか。うちは娘まで最近は非常によく理解をしてくれてるから、ママ疲れてるから早く休みなよとか、そういうこと言われてるなって今思いながら聞いてましたけど。最近は女性も同じパターンですよね。男性だけではないですよね、これ。まあ自分も含めてだけど、仕事が忙しいって言ってる時はちょっと引きこもってる。それからなんかよくやってるねとか、頑張ってるねとか、ねぎらってもらったり、どれぐらい大変なことを一生懸命やってるんだっていうことを男性も女性も理解してほしい時じゃない。承認が欲しい時でしょうかね。よくチャクさんはビジネスっておっしゃいますよね。ビジネスじゃなくて忙しいんだ。忙しい業務みたいな感じですね。で日本語だったらね、心をなくすって、はい、心が死んでるのなくなる方ですからね。確かにそういう時っていうのはよく言えば仕事に集中しているんですけれども、悪く言うと視野がちょっと狭くなっているっていうこともあるかもしれませんね。そうですね。プライオリティが外側の達成の方にばっかり向いてしまって、この2人の関係くつろいだりとか、そういうつながったりするっていうことが長い時間じゃなかったとしても、あなたがどれだけ大変なことしてるか分かってるわよとか、君がどれだけね、プレッシャーの中で頑張ってるか僕は分かってるからね、一番の味方は僕なんだよっていう、そういうメッセージがこう投げ合えるとどうかな。本当はそうなんですけれども、ついつい忙しくなってる時っていうのはあえてそこから自分を切り離してる時もあるかもしれないなって思うんですよね。仕事に集中するっていうのはある意味とても許される、そして大義名分が立つ心の引き離し方じゃないですか。仕事をしているといえば文句が言えないっていうかね、家族もね。だから家族とあえて一緒にいないとか、ご夫婦の絆やつながりっていうのをあえて感じないところにいるために仕事いっぱい作っちゃってるなんていうことはないでしょうかね。あとはなんかやっぱり典型的なのは、あなた今日お話がありますっていうと、急に旦那さんが残業が入って、ごめん忙しくなっちゃって今日早く帰れない、またねみたいな感じで。そう、もうまさにちょっと向き合いたくないんだよねそのお話がありますにはみたいな、そんな感じですよね。そうするとパートナーの女性の方なのか男性の方なのか、女性性を持ってる方はなんか逃げたみたいな感じで。でもそういう時っていうのは自分の側に何か落ち度があるような、そんな気持ちもちょっとあるんですよね。だから向き合った途端に責められるような怖さっていうのがあって、自分に勝ち目はない、それは本当はつながり合うということは競争ではないんですけれども、でもなんか自分が言い分がないような、勝ち目がないような、
そんな気持ちになるとちょっと分の悪い席には立てないよね、みたいに思って、お仕事の方が自分の価値を見てくれるみたいに思っちゃったりしますそうでね。すね。パートナーシップはつながりなんですけれども、でもお仕事とパートナーシップの一番の違いって、成果が見えるか見えにくいかっていうことだと思うんですよ。で、お仕事っていうのは人様からの承認も得られやすいですし、やったことに対してありがとうって言ってもらえたりとか、あるいはお願いしますを言ってもらえたりとか、正しい間違ってるか分かったりとか、それから本当にお疲れ様ですという承認も得られやすかったりもする。もちろんそれでね、うまくいかなくってぺちゃんこになっちゃうこともありますけれども、でも承認も得られやすい。ところがパートナーシップっていうのは、もちろんうまくいってる時はものすごく甘くって幸せなんですけれども、自分がやったことが形や数字になって現れにくいので、うまくやってるのかどうかがよくわからないっていうことがきっとあるんじゃないかなって思うんです。そうすると承認を得たいんだけれども、承認を奥様から得られないって感じた夫としては、承認を得やすいお仕事の方が魅力的な愛人に見えてしまうっていうこともあるかもしれないなって思います。そうですね。だからもしかしたらそこには何らかのこの恐れが関係してるかもしれませんよね。なるほど、恐れですか。その fear っていうことに関して恐れがあるときには fight or flight or freeze。おっしゃる通りです。これはフィアっていうものを分解していくと、ファイト、喧嘩になるか、フライト、逃げ出すか、フリーズ、固まって動けなくなるか、大体その3つのパターンになるって言われるんですよね。そうで、これが攻撃性と関係してるから、積極的な攻撃性の時には戦ってるから喧嘩。だから奥さんの方が怒ってるとか、旦那さんの方がすごく積極的に奥さんにわーって怒ってるっていうケースがあるし、フライト、逃げてるっていう方だと、あ、旦那さんはいつも私の話なんか聞いてくれない。お仕事が忙しい。ねえ。あとはゆっくり話したいのに全然時間作ってくれない。お仕事が忙しい。セックスをしたいのにちっとも乗ってこない。だって忙しくって僕疲れてるから。セックスがお仕事になっちゃってる。そしてフリーズっていうのは、そのもう何か恐れを感じた時に過去の体験がもう一度戻ってきて反応できなくなってしまうぐらい固まってしまう。あるいはもう外でのプレッシャーがもうマックスになっていて何も反応できなくなってしまう。でもこのね、恐れっていうものをもう一回見てみると、恐れにはいつも対象があるから、自分がどういう絵を見てるのかっていうことをしっかり見ないといけないわけですよ。で、それは実はこの親密感が怖いから仕事で忙しくって逃げ出していて2人の関係を凍らせている、固めちゃってるっていう可能性もあるわけですよね。何してもこっちの関係性というのは実はとろけるような関係性になりうるものなんです。ファイト、喧嘩している時、フライトね、逃げ出している時、そしてフリーズしている時には孤独ばっかりを感じていますけれども、本当はこの甘さを感じたいと思いながら一番欲しいものを私たちは怖がるんです。その代替物として自分がコントロールできるお仕事の方がお忙しくなってしまったりするわけですね。そうなんですよね。だから私たちはビジョン心理学でいう依存、自立、相互依存、霊的依存という4段階がありますが、いつもこの相互依存を目指すということが今私たちの時代に求められているんですね。で、そうした時にこの恐れっていうものに対する対処方法、もしかしたらこの忙しさや
このなんか固まってしまって動けないような2人の関係性っていうのも、この先に本当に2人が欲しい親密な関係や、お互いが愛し合って承認し合ってお互いを理解し合ってるっていう2人のエゴがとろけてしまうような、そういうものが待ってるのかもしれないなっていうふうに。そう思っていただけたら、その恐れとちょっと向き合ってみても悪くないかなって思っていただけるんではないかしらね。追っていくと忙しくって逃げていくし、男性っていうのはその逃げてるものを、何か獲物をこう追うっていう、そういうシステムがありますから、目標に向かって自分がこうやってそれを追っていく、ビジョンを達成するために何か自分がそちらに向かって走っていく。だから2人のビジョンは何なのかっていうこと、それぞれがビジョンを持ってていいと思うんですけど、2人のビジョンを最優先にしてみる。私たちっていうところに戻ってきましたね。そうなんです。だから本当は仕事が忙しいと言って逃げてる旦那さんに対して、奥様の方は何から私は逃げているんだろうという、その質問を自分に投げてみるのもいいかもしれません。相手を責めるだけでは相手の心に近づくことはできません。相手の心に近づく時には、自分の心の中で同じものがあるかないか、しっかり自分の心と向き合ってみるっていうのも一つ提案したいですね。そうですね。その甘さっていうことを実は求めてるんだけれども、自分から逃げてる旦那さんのように、自分も何かネットフリックスとか韓流とか子供とかね、何かに仕事とかもちろんね、何かに逃げ込んでるのかもしれません。で、そういうあなたも甘さが怖いのかもしれません。私たちが一番怖いのは親密感の甘さだったのかもしれませんね。それを求めて怒っているふりをしている、あるいは逃げているふりをしている。そこに気づきを持ってもう一度つながってみませんか？今日のミナとロミのビジョン心理学サロンいかがでしたか？もし皆様のパートナーシップのお役に立てたらとても嬉しいです。また見てねー。